あら、カメラが斜めになってる。どうも、ご無沙汰しております。中野人です。本日のお供を探しに。今回少し間が空いてしまったんですが、なぜご無沙汰だったかというと、猫たちの間で食中毒が出てしまい、お家の中が大惨事でした。ということで、本日のお供はこちら、ひたむきです。猫の食中毒は調べてもなかなか出てこなかったので、手探りで大変でした。その時の猫たちの様子は撮影してる余裕がなかったので、今元気になった猫たちの映像をバックに説明、解説していきたいと思います。猫歴25年にして初めての食中毒でした。これからどんどん暖かくなってくるので、皆さんのお家でもおや?ということがあれば参考にしていただけ、参考にしていただければと思います。はい、では今回もどうぞゆっくりご覧ください。まず最初に2匹が元気がなくなってじっとしていることが多かったので病院に連れて行きました。お腹を触るとちょっと嫌がる素振りを見せたので急性の胃腸炎かなと思ってまずは病院に行きました。その時は胃薬と調整剤を出されてその2匹はその後元気になりました。がしかしそこから2日後ぐらいに猫たちがよく吐くようになりました。緩毛期なので吐きやすいのはあるんですがそれにしてもちょっとこれはひどいなという感じでした。18匹中13匹が同じ症状になりました。我が家はまだ小さい猫たちは徐々にワクチンを打っている最中だったのでウイルス性のものだったらどうしようかと思いひとまず病院へ連れて行きました。吐く症状がとても強くお腹は少しゆるゆるぐらいだったんですがこの症状はパルボウイルスかもしれないと最初の病院では言われました。パルボウイルスの場合おちびたちは亡くなってしまう可能性がとても高いのですごく焦ったんですがワクチンを完了している2ウリが一番症状がひどくそのまま入院となりました。そしてセカンドオピニオンへ2軒目の病院へはとりあえず3匹を連れて行って血液検査や検便などいろんな検査をしていただきました。最初の2匹も同じ症状だったのですがお腹の薬で調子が良くなったのと検便の検査の感じでこれは食中毒じゃないかと判明しました。病院で吐き気止めと調整剤をもらってお家で様子を見ることになったんですが吐き気止めのおかげで吐くことは減ったんですが全然食欲が出ず2日3日ほとんどご飯を食べない状態でした。ので1日4往復ぐらい動物病院に連れて行って点滴をみんなに打ってもらいました。13匹が同時に症状が出たわけではなくて最初5、6匹からじわじわと症状が広がっていった感じでした。とりあえずトイレやお皿などで菌が広がっていくと思い家中の出せるものを全部出して外で思い切って洗った後に次亜塩素酸でお家の中を消毒祭りをしました。消毒でアルコールを使われる方もいると思うんですがアルコールでは死滅しない菌も結構あるので我が家では次亜塩素酸を常備してます。消臭にもバッチリです。今回はっきりした発生源がわからなかったのでとりあえず猫たちに触れるものは全て一旦リセットするようにしました。点滴がすごく効果があったようでその翌日ぐらいから忘れたかのようにご飯をもりもり食べるようになりおかげさまで全員元気になりました。入院していた2ウリだけは前触れがなくいきなりぐたっとして吐くことはあまりなかったんですがひどくお腹を壊していて病院では血便が出たりして大騒ぎでしたが3日ほど入院してピンピンして帰ってきました。我が家は日本の南の方で高温多湿地域なので結構カビが来やすいんですがそれを踏まえてフードストッカーやご飯のお皿お水の入れ物などきれいにして気にしないといけないなとつくづく感じました。あとその最中に家の便器から水が漏れるハプニングもありてんやわんやな2週間でした。
おかげさまでみんな元気になりましたので、またこれからも動画をアップしていこうと思います。今回も最後までご視聴ありがとうございました。ではまたお会いしましょう。猫足。